長官行ってまいりますと私は敬礼しながら南雲長官に別れを告げた。いい年をしながら子供のようにワクワクした。ハワイ時間12月7日未明、私は一番機に乗り込んだ。見送りの嵐の中を飛行機はスーッと罹患した。白い雲海の中に朝日が見えて、私は日本の夜明けだと思った。やがてハワイのジャズが聞こえ、眼下に静かな日曜の真珠湾が見えてきた。トラトラトラ、我奇襲に成功せり。この攻撃でアメリカ太平洋艦隊の戦艦8隻、航空機300機以上が大損害を受けました。総指揮に任ずる私は、祖国の荒廃を創建に担って極めて意気健康、勇気凛々であった。そしてよくぞ男に生まれつると思った。その死から29年、淵田光男は2000枚以上に及ぶ未完の自叙伝を残しています。夏は近い、このタイトルにはどのような意味が込められているのでしょうか。真珠湾攻撃隊長の戦後大きく変わる心の軌跡をたどります。